よーし、スプラトゥーン3発売日だし、早速やっていこうかな。あれ、スプラトゥーンにしてはなんか四角くないか。今作こんな雰囲気なんだ。だいぶ変わったな。とりあえず最初説明書読むか。スプラトゥーンからの脱出、色を塗りまくれ。俺起動するゲーム間違えたか。とりあえずちょっと対戦潜ってみるか、ポチと。暗くなったぞ。大変だ。どうした？紫色のイカが襲ってきたんだよ。いや、まあスプラトゥーンだからな。あ、なんか明るくなった。うわなんだこれ。オレンジ色に塗り替えたいんだけど力が足りないんだ。君の力を貸してくれ。エリアに散らばった武器を集めてくれ。紫色のインクは全部で13箇所。よろしく頼んだよ。スプラトゥーンからの脱出。めちゃくちゃ中途半端に塗られてない？なんか。今回はマインクラフトでスプラトゥーンの世界に入り込み脱出をしていきたいと思います。俺はこれ何色で塗ればいいんだ？紫かな。なんかさっき紫って言ってたもんね。結構入り組んでんな。まあ、とりあえずこれは右手の法則でちょっと右行ってみよう。的があるな。これなんだ？なんか弓矢とかあったら使えそうだけど、今のところ何もない。なんか13箇所にさ、インクがあるみたいな話あったよな。見た感じそういったものはなさそうだけど、あ、なんかあるぞ。紫色のシェルカーボックスだ。開けてみよう。火打ち石ゲットした。火打ち石はこれどこで使うんだ？まだ使わないか。なんか弓矢とかで使えそうだな、これは。やべえ、これマジで迷いそう。俺のマッピング能力、なんだこれ？ガラスがあるぞ。まだ入れなそうだ。ちゃんとこれマッピングしていかないと。迷ったらもう最後だぜ、これ。若干これも迷いつつある。実は。さあ、こっち側。あ、シェルカーボックスあるぞ。さあ、中身は。あ、羽だ。これじゃあ棒があれば矢は作れんな。この続きが気になる方はチャンネル登録、コメント、高評価ぜひお願いします。動画作成のモチベーションになります。ところどころにガラスがあるんだよな。これどうやっていくんだろう、ガラス。お、シェルカーボックスあるぞ。さあ、中身なんだ？弓じゃなくて矢ゲットした。矢が2本あるな。無限。2本の意味がなんかあんのか。あとは棒さえ見つければ、的に当てることはできそうだ。やばすぎ。俺今どこにいんだこれ。マジでわかんねえんだけど。1分前に覚えていこうって言ったのに。もう忘れちまった。俺はどこ？私は誰？野生の本能で行こう。こっちだ。こういう行き止まりにあるんだよね。そうなんだよね。これなんだ？え、何も入ってない。一回来たっぽいわ。あ、あの色来てないぞ。この色のガラスは来てないはず。なんかあるじゃないか。ただクラフトの素材が今ないんだよな。ちょ、ここマジで覚えとこう。頼む。俺が場所を忘れる前に棒をくれ。何かありそうじゃないか。何もない。何もないか、本当に。何かある。そうだよな。奥まで行かないと。これ棒でしょ。来たぜ棒。これで矢が作れっから、ところどころにあった的に当てられるようになる。さあ、問題は俺が無事に帰れるかどうか。いや、まあもう舐めてもらっちゃ困るぜ。さすがに帰れる。オッケーオッケーオッケー、来たぞ。これで弓矢の矢が作れた。じゃあちょっと近くにある的に当ててみよっか。これは紫のところにあるけど何か出んのか。よいしょ。あ、これで塗るってことね。え、おもれじゃあ紫のところあったら、これひたすら的に当てて塗ればいいんだ。よいしょ。これ気持ちよすぎ。もうこれでいいや、俺スプラトゥーン。俺の、お、なんだ、隠しエリアが出現した。なんだここ。あ、はしごがある。結構深いな。降りてみよっか。よいしょ。あー、怖すぎ怖すぎ。よし。あー、アスレチックというか謎解きみたいになってんな。まずはちょっと左の部屋から行ってみようか。ランプの点滅から導かれる数字を答えよう。この看板の数字とこの下のランプの位置が多分リンクしてるから、この的に当てたら多分ここ光るんだよね。だからこれ覚えよう。よいしょ。そしたら光るでしょ。あ、光ってる光ってる。やば、早すぎないか。ちょっと待って、覚えられないかも。あ、覚えてねえ。フラッシュ暗算みたいになってるって。75プラス40マイナス13だ。ってことはこれ答え102かな。多分ここに本があるはずだから、これをじゃあ102ってここで打とう。で、これ102にしてあげれば102の本が作れて、これで通れば合っているはず。どうだ、通ったぞ。コードが認証されたようだ。何が起きた？これでここの部屋クリアってことか。なるほど。めちゃくちゃ俺繰り返してんじゃん、これ。さあ、右の部屋行ってみようか。ここはなんだ？トリマ本を読む。マゲンタプラスイエローはレッド。マゲンタ？マゲンタって何色なんだ？多分これ色を示してるんだよな。マゲンタじゃなくてマゼンタらしい。で、マゼンタはこのピンクっぽい色。らしい。全部ネットの知識です、これ。まだページ全然あったわ。シアンプラスマゼンタイゴールブルー。イエロープラスシアンはグリーン。正しい組み合わせで生み出される色彩はどれか。はいはい、なるほどね。全然わかんねえ。まあ、ただなんかどの部屋にもさ、青色のインクはあるんだよな。シアンプラスマゼンタ。これじゃあこれブルーになるんだ。この二つで。多分。イエロープラスシアンはグリーンになるんじゃん。だから、あ、これがグリーンになるわけだよ。このイエローがグリーンになって。で、グリーンはシアンと同義で、このシアンがブルーになるから、これ全部ブルーになるんだ。じゃあこれをブルーの本にしてあげて、これをこのキーのところに入力すれば、挿入すれば、いったぞ！コードが認証されたようだ。ってことはこれで、開いてるじゃないか、チェストが。開けてみよう。金の鶴橋。あ、ガラス割れるんだ。
あったもんな、ガラス色付きの。じゃあ他の場所もちょっと色塗っていこうか。よいしょ、よいしょ、あれどこしょ。おー、開いたぞ。なんかタクシーエリアが出現した。二つ目の隠しエリアだ。さあ下がっていこうか。おい、ギリギリ。さあまた二股に分かれてる。これじゃあ右から行こうかな。柵があるけど、これなんだ。あの上にちょっとじゃあ当ててみよっか。ほい、これで光るのかな。あ、なんだなんだなんだあれ撃てってことか、もしかして。ほい、いや早すぎない、早すぎない。尋常、次元ぐらいしかこれ当てられないぞ。光ってる。あ、やっぱ当てなきゃいけないんだ。全部タイミングゲーだな。はい、ここは早、遅すぎた。よいしょ。はい、これ絶対無理、絶対無理。早すぎ、早すぎ。よーし、開いたぞ。すべての的に命中した。これでこっちが光ったんだ。さあ次は左の部屋行ってみようか。うわ、なんかめちゃくちゃ深い穴あんな。浮いてるぞ俺。糸がある、トラップが。この真ん中にある糸を踏めば下の線路がくねくねするってことは、多分この上の的に当てたらここら辺からトロッコが出てきて、そのトロッコをこの矢印のとこに連れて行ってあげるように、この線路を切り替えていくんだね。はい、ここで切り替える。で、ここで切り替えます。切り替える。で、切り替える忙しい。オッケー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 、着いたぞ。トロッコを誘導できた。これでここが光ったんだ。さあもう一個金のつる橋、これは黄緑色のガラスに使えるんだ。ガラスも壊していかないとな。じゃあまた塗っていきますか。これあれじゃないか、黄緑色のつる橋。あ、壊せそうだぞ。ここ壊して、じゃあここの紫も塗ってあげよう。おい、いいね。やべえ、軽く迷子ってるよ。ここも塗ってあげて。お、なんだ、あ、いたぞ。タクシーエリアが出現した。これでじゃあなんかピンク色のピッケルとか取れそうじゃないか。あ、ギリギリ。あ、全体痛い、今の。さあ、次も右の部屋から行ってみよう。ガラスの階段があって。ちょ、的一回やってみるか。どんな感じになるんだ。俺は、あー、なるほど。時間制限で割れちゃうから、割れる前に行けってことか。ほい、ほい、ほい。早すぎた、俺が。よいしょー。まあ、楽勝ですわ、こんなの。これでじゃあクリアかな、こっちは。オッケー、光ってるね。じゃあ次こっち行ってみようか。左の部屋、的がめちゃくちゃあるな。これ踏むのかな。なるほど、これまた頭こすりつけパティーンね。こんな感じで上に行ったらもうジ・エンドだから、このガラスから頭がはみ出ないようにしていかなきゃいけない。これなんだ。あ、これやるとルートが追加されるのか。割と意外とむずいぞこれ。焦っちゃうんだよね、この危ねさあゴールだ。でここでこのボタンを押してあげたらクリアってことね。オッケー、クリア。開けてみよう。桃色の色ガラスに使える。じゃあ目指すは空色のガラスと桃色のガラスのとこだ。さあ桃色のガラスあったぞ。これをじゃあ壊していこっか。よいしょ、これで破壊して弓矢で塗ると。オッケー、あとは空色のガラス。あったあったあった、空色のガラス。よいしょ、これで壊して弓矢でここを塗る。オッケー、全部塗ったんじゃないか。お、来たぞ。全てのインクを塗り替えられた。すげえ、全然濡れてないけど。オレンジ色のインクレイいっぱいだな。どうもありがとう。正直僕だけでも問題なかったけどなんだこいつ、なんだ。とにかく助かったよ、ありがとね。うわー、ま、オレンジゲームクリア。オレンジ大好き。勝ったのはいいんだけどさ、勝ちの主張激しすぎないか。俺はスプラトゥーン3やりてんだ、こっから出してくれよ。オレンジはもう嫌だ。